goes! ライダーズレディがスノースクートレディに聞こえたのは僕たちでしょうかね。菅谷水子、田中克実、白藤義一がスタートしました。上位2名がファイナル進出。3位に入ったライダーは順位決定戦となります。ビッグファイナルに行くのか、スモールファイナルに行くのか、スノースクートセミファイナル。順調、3名順調。みんなうまいっすよね、ここにステップダウン、イエーイ。ちょうど距離回していきます。で、こうしてもなんとそのイエス、ナイスな今のジャンプ。うまいな。